この子はこれ保護したんですよね。じゃあそれどこで捕まえたんですか？母と弟が捕まえてきたんですけど、確か健康の森で捕まえてきた。オーブのオーブの健康の森。だよね、その場合にさすがに。はい、で食べさせてるのがコオロギとレオパードライス。コオロギは冷凍コオロいや、生き餌でギ。ギザ？ちっちゃいそれはヨーロッパ生き餌でカルシウムかけてます。かけてます。で、ちょっと潰してやってます。やらなくていったままやるとパキっちゃうからね。とレオパードライも食べる。多少食べるんですけど、最近は食べてくれない。で全部で4匹も飼ってるの。4匹飼ってます。みんなこうオーブの健康同じ時に。はい。今の味わかりました。じゃあちょっと僕はご覧ください。はい。あ、そんなとこにいたの。ちょっと待って。ちょっと待ってください。めっちゃ早いね、僕の。ちょっと蓋持って。元気はないんですけど、捕まえようとすると思います。まだ子供だから。ちょっと待って、怖い。あ、ちょっと待って。1グラムと2グラムの間、それで1グラム。そうだ、まだ子供じゃん、全然。捕まえてる時に一番小さくて、そうなの。最初の子すごい元気だったんですけど、急に食べが悪くなっちゃった。食べが悪くなって、昨日は夜、朝夜あげてるんですけど、全く夜食べなくてずっとで、くしゃみをして臭みはいつからしてるの？くしゃみは大体気がついたの。 1週間以上前なんあ、ですけど、そんな前からクシュってやってんの？最初は肉焼くするとする子もいるっていうのを調べたんですけど、こういう子はした方がいいですよね。他の子は一切しないんですけど、この子だけやたらするので、臭みを。肺炎なのかなと思って今日来たんですけど、わかりました。ちょっとレントゲン取っていいですか？はい、大丈夫です。ただね、ちっちゃいからね、ああいう動きするから、ちょっと洗濯ネットかなんかに入れて取りますね。じゃあ、アクシデントが起きちゃう可能性がある。そう、レオパルトライはね、いいと思います。栄養のバランスが。だから、粉にして、そのままじゃ食べないし、もちろん。そうですね、一応ちっちゃくしてからそうそう。粉にして、それで、カルシウムパウダーと同じようにさ、コオロギは食べるわけでしょ。コオロギは結構食コオロべます。ギのふりかける。食べる子はね。で、レオパルトライでそのままで食べてくれる子はもちろんそのままでやっていいんですけど。で、まあ、ご存知だと思うんだけど、コオロギはリンがすごく多い。カルシウムがめっちゃ少ないから、コオロギだけ食べてると低カルシウムになっちゃう。必ずカルシウムを。で、反対にレオパルトライはもうほぼ完全栄養食だと思います。だから、それをどんどんコンスタントに食べてもらう。で、この4匹はこう一緒にいるんですか？それ別々に気がするんですか？なんか先端の尻尾ないと思うんですけど、一匹すごい凶暴な子がいて、かじられちゃった。はい、で今2匹2匹で分けて、おとなしい子たちだけで2匹で。この子だけね、ちょっと別にした方がいい。そんなくしゃみしてるのって、粒可能性があるからさ。だから、まあ2匹と1匹と1匹かな。になるんだったらその方がいいですよね。で、それで、観察しながら、それで日光浴でね、あとね、日光浴、受付なんかプリントもらいました？もらってないですか？レントゲンの準備ができたらレントゲンに行きますけど、それまでちょっとお願いします。
日光浴ってめっちゃ大事なんですよ。もともと外じゃないですか。費用の説明も何も受けてないですか？初診料が840円です。まあ、レントゲンが3000円。で、あと治療ですね。よろしいですか？じゃあレントゲンです。で、日光浴は UVB を入れてほしいわけです。この UVB ってね、ガラスを通さないガラスとかプラスチック。だから例えばこれで日光浴してもさ、まあ、こういうところの隙間から多少は入ってくる。これだったらいいですよ。こういう網だったらUVB は通りますけど、それはちょっと知ってください。で、まあ季節によって違うけど、まあ、1分から30分ぐらい。で30分もしやれればよく UVB ライト、紫外線ライト、10時間照射したのと一緒ぐらい。だからまあできる範囲で日光浴はしてあげた方がいい。なんでいいかっていうと、食事をちゃんととってるとビタミン D が食べ物の中に入ってるビタミン D が UVB を浴びることによって活性型のビタミン D になるんですよね。そうするとこれはカルシウムの代謝をよくしてくれます。だからレオパドライはビタミン D もカルシウムもしっかり入ってるから、それ食べながら日に当たる状況ですね。ただ、まあ、時間は慣れてないと怖がる子は1分からやった方がいいかもしれませんね。前にもカマフグを飼っていて、あ、そうなんですか。母がこのケースでやってしまって、熱中症になって死んじゃったんで、そうそう、だから母が怯えてて、すごいやらせたがらなくて、私は仕事に行ってるので、そうだから、もらいたいんですけど、そうなんです。熱中症絶対気をつけないとね。熱中症対策のためにネットを買ったんですけど、それでも嫌がるので、殺してしまうかもしれない。だからこれなので心配だったら1分ぐらいやるといいし、もう日光浴してたら近くにいた方がいいですよね。で絶対した方がいいですからね。で病院で具合だって言ってください。ただしこういうケースだとさ、熱がこもるからさ、目が全部網だったらいいんだけどね、まだこうプラケースだとこもりますもんね。で名古屋の夏めちゃくちゃ暑いじゃないですか。今年特に暑かったですよね。やっとここ最近ですよね、ちょっと朝方涼しくなったの。欲しいんですけど、一応ライトも UVB ライトも買ってきて、あ、そうなんですか。ライトも買って交互に2ケースなので交互にやってるんですけど。で UVB ライトは B と A の混合ですよね。UVB ライトとバスキングライトの2つを使ってて、いやいや、バスキングライトは温めるやつですよね。UVB ライトで多分さ UVA とさ UVB の混合だと思うんですよ。おそらく見るといくらですかそれ。8000円ぐらいする。1万円以下だったら多分混合です。UVB 単独だとね3万ぐらいしますから。でまた人間と一緒生活してると単独は使わん方がいいですね。混合のやつの方がいいと思います。でこれをだからこれ使うんだったら朝明るくなったらつけて夜暗くなったら消した方がいいですよ。これ UVB ライトの場合はね。UVB ライトも使ってるならそこまで頑張って日光浴しなくてもいいけど、でもそれはね自然の光の方が絶対いいから、ちょっとの時間でもいいからやるだけなんですね。はい、じゃあちょっとレントゲン取っていきます。これをすみません。日本カメラにもちょっと参考にはならんかもしれないけど、はい、一応お渡しします。で